ブラストドーザー、あのドンキーコングシリーズ開発チームが64の最新技術を駆使して今までにない新しいタイプのメカアクションゲームを生み出した。核ミサイルを載せたトレーラーがコントロール不能になってしまった。最悪の事態を逃れるため全ての障害物を破壊し、トレーラーを一刻も早く安全な場所へ誘導しなければ。どんなに頑丈巨大であってもありとあらゆる建物をぶっ潰すために強力な破壊メカが用意された。スライドアクションでガンガン体当たり、どでかいボディは伊達じゃない。5種類のビーグルタイプ、華麗に空を舞い上空からビルをめがけて急降下する3種類のロボットタイプ。暴走を続けるトレーラーの進行ルートは決して単純な道ばかりではない。地形に合わせ、自分の得意技に合わせて赤いメカをセレクトしてほしい。ミサイルが爆発すれば全てが終わってしまう。実行あるのみ。サンディスティックを使ってスリルとド迫力のメカアクション、轟音とともに街を破壊する全く新しい爽快感がここにある。